気で申し訳ないんですけれども、岡野原先生、準備できてらっしゃいますでしょうあ、はか。い。あ、聞こえますか？はい、聞こえます。あ、はい。よろしくお願いしまはい、よろす。しくお願いします。ちょっとまず、じゃあ、ご紹介から入らせていただきたいと思います。はい、よろしくお願いします。岡野原大輔さんにご紹介します。紹介不要なぐらい有名かもしれないと思うんですけれども、PFN 社プリファードネットワーク社の設立メンバーでいらっしゃいます。で、そもそも2006年に、東京大学の学生さん何人かで、PFI 社というのを設立されています。その、創業メンバーでもいらっしゃいます。そういう設立当初はいろいろ大変な時期があったというふうに伝え聞いておりますけれども、主に、どうも、プログラミングコンテストで使った人脈を非常に有効に活用されて、順調に成長されて、2014年に、PFN 社を、創業されたと。最高執行責任者、代表取締役、西川社長とお二人で代表取締役を務めてらっしゃるというふうに伺ってます。で、最近も、非常に多彩な活躍されてるんですけど、最近の一つ、言及しますと、アプランティス社という、プリファードコンピューテーショナルケミストリー社というのを、エネオス株式会社と共同で設立されまして、その代表取締役社長も兼務されていると。ということで、PFN 社の研究を牽引されていらっしゃる。大変多彩な活躍されてますが、専門分野を一つに絞るのは難しいんですが、データ圧縮や深層学習は多くのご専門の一つということではないかと思っています。言い忘れそうになるんですが、もちろん博士号を取得されてまして、2010年に東京大学で博士号を取得されてますけれども、これは PFI 社創業の4年後であって、ベンチャー企業の経営をしながらの博士号を取得というところ、これはなかなか大変なことではないかなと思っています。最後に些末なことでありますけれども、ご多忙の中、ご自身のツイッターで、読まれた論文の内容を発信していらっしゃって、私も時々参考にさせていただいています。本日のご発表はシミュレーターと深層学習についてということで、最近特に重要なテーマだと思います。大変私も楽しみにしております。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。じゃあ、共有して。こちら見えてますでしょうか？はい、見えてます。大あ、丈夫です。はい。では、ありがとう。ご紹介いただきありがとうございます。プリファードの岡野原です。で、今日、のテーマは、シミュレーションと深層学習ということを、で、シミュレーション AI の中でも、そのシミュレーションと AI、深層学習がどのように融合していくのかについて、集中してお話ししたいと思います。で、かなりいろいろなその前提を飛ばしてお話しするんですけれども、まずそもそも先ほどのご講演でもありましたように、現在そのディープラーニングというのは、とにかく大きなデータを使って、大きなモデルを使って、たくさん計算リソースを投入して学習させると、成功しているっていうのがだんだん、分かってきています。で、一方で、これが成功する、している分野っていうのは、データが比較的入手可能な分野、例えば、今自然言語処理で成功している GTP3 などは、ウェブで自然言語データをクロールできたので、できたんですけれども、そうではなく、そのデータがまだまだ足りないような分野っていうのは、深層学習の導入っていうのが時間がかかると思います。で、今データっていうのが、DX の波もあり、皆各社だとかサイエンスも重要だと言われている中で、そのデータ自身を作れるようなシミュレーションを作っていくことが今後重要になるというふうに考えています。で、またそのシミュレーション自体、シミュレーションを使ってデータを作るという AI を助ける方面もあるんですけども、シミュレーション自体も現在その深層学習を利用することで劇的に高速化、多様化というのを達成できていると思います。で、今先ほどから下の方で動いている3つ、左側から、これは実、えっと、左側はこれ CG でスキャンしたデータで、デジタルデータをこう回しているんですけど、その例。で、真ん中はマトランティスを使った材料のシミュレーションで、FT と呼ばれる炭化水素を触媒が作っているような様子。で、一番右側がその CG を使った画像認識用のデータセットの作成の様子です。で、これらについても順に紹介していきます。で、現在の深層学習は大きな成功を収めているんですけれども、とはいえ世の中の全ての問題にうまくいっているわけではなくて、成功している条件は、厳しく見ると、以下のような条件が必要条件としてあります。で、一つ目は大量の教師データが利用できる
ということで、で、教師データは多ければ多いほど良いんですけれども、そのデータというのが、だいたい1問題あたり数百万サンプルぐらいあると、まあ、いい結果が出ると。で、数万サンプルぐらいだとちょっと心もとないなという感じになると思います。で、二つ目が、これが非常にまだ難しい問題なんですけれども、学習時のデータ分布と実際にそれを使うデータ分布というのが同じであるというのが必要です。で、これ今の統計的機械学習がほとんど IID の、性質を持ったようなデータ分布を対象に扱っているんですけれども、今の深層学習やそもそも機械学習というのは、外装問題を解くことが難しいです。で、どういう意味かというと、訓練データがまあたくさんあって、バラエティがあって、で、半可性能といった場合には、見たことがあるデータの間にあるようなデータ、同じようなデータがサンプルされた場合には、性能、高い性能を達成できるんですけども、訓練データで見たことがあるようなデータから外れるような外側にあるデータを与えられると、全然うまくいかないと。で、人間はこの辺の問題が簡単に解けてしまうので、なんで、その性能が落ちることに非常にがっかりしてしまうんですけれども、これが非常に実用化の問題になっています。例えば、簡単な例ですと、晴れの日の写真だけの、データセットで画像認識学習していたら、雨の日は使えませんし、もっと、厳しい問題で言うと、例えば、用画像の認識モデルを作っていて、特定のカメラで撮影した学習データセットで学習していると、別のカメラを使った認識が、精度が全然出ないっていうような問題があります。で、機械っていうのは何がその問題にとって普遍的なのか特殊なのかっていうのがデータからだけからではわからないので、そのような人間ではちょっとありえないようなオーバーフィッティングをしてしまうという問題があります。で、もしそのシミュレーションを使ってこれらの条件を満たせる問題を増やしていけば、深層学習の適用範囲が劇的に広がるというふうに考えています。で、冒頭で申し上げてましたように、シミュレーションというのを深層学習は相互に助けると考えています。で、シミュレーションは深層学習を助けるというのは、一つはシミュレーションがデータを作って、網羅的なデータを入手可能ということ。で、二つ目が、今の深層学習ほとんど成功しているのは教師あり学習で、で、その教師あり学習のラベルをシミュレーターが自動的にタダでつけてくれる。で、三つ目が、その今の学習というのはほとんど自動的に獲得したデータを使った学習でして、もしその何か行動を変えたり、環境を変えたりした場合に、そのデータ分布も変わるんですけども、まあそういった場合のデータ分布のに対してうまくやれるのかというフォアテイク分析というのがシミュレーションだと可能になります。で、一方で深層学習はシミュレーションを助けるということで、一つ目はシミュレーションの高速化。で、二つ目はデータからシミュレーション自体、特にアセットであったり、モデルであったりを学習する。で、三つ目はシミュレーションを特定のデータ向けに、まあ、パラメータを合わせる必要があるんですけども、そのデータどうかパラメータ推定を深層学習が助けるという例です。で、これについて、順番に説明していきたいと思います。で、まず一つ目、シミュレーションを使うことで、網羅的なデータを入手可能ということです。で、これは非常にイメージしやすいと思うんですけども、シミュレーターを使うことで大量の学習データをタダで手に入れることができます。で、特に、入手が困難、もしくはそもそも不可能なデータというのをシミュレーターで作って、それを使って学習することができます。で、先日のオープン AI の、AI デーのでも、動画でも話ありましたけど、例えば自動運転で高速道路の中で人が走ってるようなシーンとかがあった場合に、それは絶対そのようなケースがあったらちゃんと検出して適切な行動を車を起こさないといけないんですけども、現実世界の中でそういうデータっていうのはまず手に入らないというもので、こういうのはシミュレーターで作る必要があります。で、後半でお話しするような材料探索の分野だと、まだ世の中に存在していないような化合物や材料を使った場合にどういう反応が起きるのかというのも、これも既存のデータセットで学習している限りは難しいですが、シミュレーターでそうしたデータも作って学習することができる。で、3つ目は病気のケースで、特にその病気の場合では個人差であったりですとか、まあ、再現性が難しいっていうような問題がよくありまして、で、そうした場合の、観測についてをシミュレーションすることができれば、再現性のある形でデータセットを作ったり検証することができます。
で、またその他、その、ナビゲーションのようなモジュールを、システムを作る場合にも、新しい施設、店舗、工場、まあ、こういう間取りですというのを作った場合にも、そういうのもシミュレーション上だったら、簡単に実現することができます。で、もともと、こうしたそのシミュレーションを使って学習するという話は、かなり機械学習の黎明期から話されていたんですけれども、まだまだそのシミュレーションとリアルのギャップ、いわゆるシムトゥリアルギャップがあって、使うことが難しかったというふうに言われていました。今でも多くの問題では言われていると思います。で、一方で、かなりそのシミュレーター自身が進化してきてくれたおかげで、それらのシミュレーターの結果を学習データとして使って、ちゃんと現実世界の問題に動くようなモデルというのも多く登場してきています。例えばその室内の認識であれば、アーティストが作った大きなデータセット、ML ハイパーシムや似たようなデータセットが世の中今たくさん出てきていまして、こうしたデータセットでは密な、ラベルがついていて、例えばノーマルであったり、セグメンテーションであったり、まあ、そうしたデータというのが、たくさんついています。で、もう一つの例ではタータンエアと呼ばれるデータセットで、これは主にスラムなどで使われている学習データセットで、データ自体はこの CG で使われていて、で、そこで、特に画素間の密な対応関係というのも全部ラベルでついています。で、このタータンエアを使ったスラムシス、教師あり学習で作ったスラムシステムというのが今年に入っていくつか出てきていて、従来のスラムのシステムを精度や眼見性で大きく凌駕しています。例えば、ちょっとリンク書いてないですけども、ドロイドスラムなどは既存のスラムというのを大きく超えるような性能を達成しています。で、ラベル付けも、可能という話だったんですけれども、ちょっと想像しなかった利用事例として、データセットキャンという例を紹介したいと思います。これは NVIDIA のリサーチグループがやったものです。で、データセットキャンの場合は何をするかというと、まずデータセットに対して GAN の生成モデル、GAN ですかね、を作りまして、で、そのデータに対して何枚かだけラベルをつけてあげます。で、そのラベルを作って、で、学習するのは、GAN の潜在変数とラベルの間の対応関係というのを学習してあげます。で、GAN というのは潜在変数をこうグリーッと動かすと、バラエティのあるデータを生成しますが、同じようにそのラベルも、多様な画像に対応するラベルというのを、ただでこのようにたくさん作ることができます。で、このようにすると、例えば、先ほどの CG のようなケースだと、データの生成過程、シミュレーションのデータ生成過程で地名にわかるようなラベルというのは、付けられるんですけど、このような場合は、例えば人の頬だとか鼻の脇っていったようなものっていうのは、データの生成過程、シミュレーションだと指定するのって難しいんですけれども、そういったものも、データに対して人がノーテーションして、で、あとはたくさん、データ生成すると、ラベルがただで入るっていうのが、ことができるようになっています。で、またその最適化強化学習に必要なフォアテイク分析が可能というところにもシミュレーションが深層学習を助ける部分です。で、これは主に強化学習などでは顕著ですけれども、データが過去取ったデータだけを使う場合というのは、もしその時にエージェントやシステムが別のコード、データを取った時と別のコードをした場合にどうなるのかというようなことが、まあ、学習したり検証したりするということができません。例えばそのデータの取得中はロボットはスイッチを押さないでまず通り過ぎたというデータがあったのに対して、実際に落ちた場合にまあ環境が変わってその場合にうまく動けるのかといったことが調べることができません。で、シミュレーターを作ることができれば、こうしたコードを書いた場合の環境変化やその際の入力データ分布の変化で結果の変化も調べることができ、学習もでき、検証することもできます。で、次の話というのは、今まではシミュレーションがどのように深層学習を助けるかという話だったんですけども、逆に深層学習がシミュレーションを助ける例です。で、今、様々な試みがされているんですけども、かなり成功を収めているパターンとして、シミュレーションの高速化を内装によって実現するという例です。で、この方法は簡単で、まずそのシミュレーション、既存のシミュレーターでたくさんデータを作ります。
で、たくさんデータを作って、で、それらのシミュレーションがすごい時間がかかる場合に、入力条件からそのシミュレーション結果を高速に近似するようなニューナルネットワークを学習するというアプローチです。で、最初に申し上げたように、深層学習や機械学習では基本的に内装問題しか解けないと思っていいんですけれども、このシミュレーターがすごくたくさんの多様なデータをもし出すことができる、できれば、そこから内装問題で既存のシミュレーターだと時間がかかる問題も、ニューラネットワークですごい高速に結果を出すことができます。例えば、流体シミュレーションにおいても、既存のシミュレーターの大きい解像度でか、あ、すみません、小さい解像度でシミュレーションした結果を学習目標にして、大きい解像度のシミュレーション結果から、その高解像度の結果を予測するというような問題を学習することで、100倍近くの高速化を達成しています。で、この際に、今日はちょっと時間がないので話せないんですけど、非常に重要なこととして、このニューラルネットワークモデルが何らかの物理的な普遍性、対称性や制約というのを入れておくというのが、重要になります。で、流体シミュレーションの場合も、直接ブラックボックスで予測するのではなくて、既存のシミュレーションの方程式の中の補完と補正項の部分だけを学習するという、モデルの中の一部分をニューラルネットワークに置き換えるというようなアプローチをとっていますし、後述するマトランティスの例だと、逆に全体はニューラルネットワークなんですけども、内部のいくつかの部分で物理的な普遍性、対称性をモデルに組み込んでいるということが行われています。で、それによって、先ほど内装しかできないという話がありましたけども、それよりはかなり繁華するように作ってあります。で、2つ目がデータからシミュレーションを学習するという例です。で、一番分かりやすい例としては、CG などで学習する場合には、その CG 上での使うアセット、いろんな、例えば自動運転であれば、車だとか環境の、材料、アセットがあるんですけども、そうしたアセットというのを、実際の観測からどんどん学習する、獲得していくという例があります。例えば、ジオシムと呼ばれる自動運転向けのシミュレーターを作っている例では、もともと、アセットが、車のアセットなどももちろんたくさんあって、それらを使ってやっていたんですけれども、それでは性能が出ない。で、一番問題なのは多様性が足りないというところでした。で、ジオシムでは実際に走行して得られた車載画像から、車のデータセットを作る。車や標識や、様々な環境のアセットを作って、それらを加えてシミュレーションで、をすることによって、シミュートリアルのギャップを大幅に減らすことができたということを報告しています。で、もう一つ今非常に大きい、注目している流れとしては、画像から3次元復元する例です。で、今左に見せているのは、これ ADOP と呼ばれる、つい先週か先々週に発表された例です。で、今見せているのは、これは数枚、100枚とか、かなり枚数は多いんですけども、それらの画像から3次元環境を復元するモデルを作りまして、それによって任意視点からのこういうビューを生成しています。で、今まではこうした、部分は、ある程度まで行っていたんですけども、今見せているこの ADOP などっていうのは、このような写実的な再現というのをリアルタイムで実現することができるぐらい早く生成することができて、で、今、このシミュレーション自体でも非常に役に立つ場面、おそらくは AR などの分野でまず役に立つと思うんですけれども、それだけではなくて、大量に学習や検証データを作るといった部分でも役に立つだろうというふうに、皆さん思われて、やっております。で、右側の例が、こちらは、もともと GAN という、モデルで様々な画像を生成できるものがあったんですけれども、それが3次元のモデルがかなり綺麗にそのまま入ったというモデルで、スタイルナーフと呼ばれるモデルです。で、ナーフというモデルがボリュームレンダリングを使って3次元の、形状を復元するという手法があったんですけども、そのナーフとスタイル GAN のモデルを組み合わせることによって、姿勢なしの画像群から、こうしたその3次元形状のモデリングと、
バラエティのあるデータを生成できる能力を兼ね備えたモデルというのを作ることができています。これによって例えば、特定のデータセットを作りたい、特定のドメインのデータセットを作りたいという場合には、初めに、その画像のデータセットを集めてきて、で、それで学習させれば、バラエティのあるデータの3次元のいろんな方向から撮った画像というのを生成することができると考えられます。で、3つ目がデータ同、えー、例がデータ同化パラメータ推定を助けるという例です。で、最近、非常に多くなっている話題として、シミュレーターと、あとはその対象のデータがあるときに、シミュレーターの各パラメータを対象データを生成するように推定するという問題です。で、このシミュレーターは必ずしもニューラルネットワークとかではなくて、例えば巨大なソフトウェアで構成されているような場合がほとんどです。で、そのような場合に各パラメータをこううまく合わせるというのが、既存手法も多くあるんですけども、非常に時間もかかるし、合わないっていう問題が、時間かけてもなかなか合わないという問題があります。で、最近多くなっているのは、このシミュレーターの全てもしくはその一部に微分可能なモジュール、ニューラルネットワークを使って、で、それで微分を計算できるようにして、観測データからそのシミュレーションを支配しているパラメーターの勾配を計算できるようにして、それによって、観測に対するパラメーターの事後確率分布を効率的に推定するのができるようになってきています。で、例えば分子動力学では JAX-MD で、物理エンジンでも BLOX と呼ばれる、非常に高速なんだけれども、微分も計算できるものが出てますし、レンダリングでももともとミツバって呼ばれるものがあったんですけども、それが改良されたミツバ2というものが去年から出てきて、そういうものは、あらゆるシミュレーションのパラメータについて微分が計算できますので、例えば CG の場合には光源であったり、マテリアルで、なども、観測から観測に合うようにフィッティングさせるということはできますし、ブラックスなども、その観測からロボットの、や摩擦のいろんなパラメータを推定するといったこともできるようになっています。で、ここまでがその世の中の様々な事例を紹介しました。で、次に PFN での、実際のシミュレーションを使った事例をいくつか紹介したいと思います。で、最初に紹介したその CG からの学習でして、弊社ではこのアセット、CG に使うアセットをスキャンするというところにかなり力を割いて行っています。で、ここではその微分可能レンダリングを利用して、様々なオブジェクトを写実的に後でレンダリングできるようにスキャンしていまして、これまでに日用品を数万オブジェクトスキャンしています。で、おそらくこのサイズは世の中で最大規模ではないかなと思います。で、また、それと並行して、それらのアセットを使って、様々な環境での学習用データを CG で生成して、それを使って学習検証するというのを進めています。で、例えば今、お見せしている例、これは一例ですけれども、室内で、どこの領域が走れる領域かというのを認識するような学習データを大量に生成している例です。で、CG で生成しているので、この環境というのも無数にいろんなパターンをランダムに作ることができて、で、それで、学習データはもうほぼ立足ではなくて、どちらかというと計算や、そもそもいろんなバラエティを作れるのかといった方が立足になっています。で、2つ目の例は、医薬品の医薬分子設計です。で、ここでは深層学習を使った生成モデルで、新規薬品候補を大量に生成をして、で、実際にその薬が標的タンパク質と結合するのかというのをこれをシミュレーションで求めて、で、より強く結合する分子がより見つかるように最適化を進めていきます。で、このような活動自体は世の中多くある、既にあると思うんですけれども、弊社の事例として公開できるものとしては、今年京都薬科大との共同研究で、今、COVID-19 が未だに猛威を振るっていますが、その COVID-19 の治療薬候補となる阻害剤を探索し、候補というのを見つけております。なので、このアプローチ
で、創薬についても貢献できるかなと思っております。で、3つ目の事例は、音声認識の事例です。すいません。で、これおそらく音がちょっと大きくなるか。で、この例では、で、これは今、ロボットの近くに置いてあるマイクで、ヘイロボットっていうふうに呼んでいる例です。で、ロボット自身が様々な雑音を、電波であったり雑音を出していますので、今のように、そのままだと音声認識することが難しいです。で、それに対して、実世界の様々な部屋の形状であったり、まあ、ユーザーであったり、ロボットの位置を網羅して音響シミュレーターを活用して、実環境を模拟した学習データセットを作成して抑圧したものが、まあ、すごいクリアっていうわけではないですけども、少なくとも音声認識ができるぐらいまでクリアになるようなモデルが作れています。で、また、プラント最適化というのも取り組んでいます。これももう、すでに数年取り組んでいるテーマなんですけども、ここでもプラントのシミュレーションのデータと、あと実運転データを組み合わせて、自動最適運転というのを目指して進めています。で、現在、実際の装置で、実機で自動制御試験というのを開始していまして、で、おそらく今年のもうすぐいくつか、公開できる情報が出ると思います。はい。で、最後に、事例としてマトランティスについて紹介したいと思います。で、このマトランティスというのは何かというと、原子レベルシミュレーターです。で、まあ、背景として、今材料探索というのが、いろいろ、まあ、もともと重要だったところに、今持続可能な社会の実現の鍵として、さらに注目されています。で、例えば再生可能エネルギー利用を支えるような触媒、水素を、貯蔵できるような、エネルギー効率よく貯蔵できるような触媒を見つけたり、もしくは環境負担の少ない材料を発見するというものです。で、こうした、材料を探索していく上で、まあ、従来は実験結果を使って、その実験結果から、まあ、新しい材料の性質を予想するというようなアプローチが取られていましたけれども、新しい材料を求めたい。例えば、新しい触媒を今まで試したことがないような原子の組み合わせで調べてみたいという場合には、シミュレーションをする必要があります。で、このシミュレーションにおいては、特に原子や分子の挙動において電子が重要な役割を果たしますが、電子が支配されている運動方程式というのは、よく知っている古典力学ではなく、シュレディンガー方程式に従う量子力学で記述する必要があります。で、このシュレディンガー方程式を解くというのは非常に膨大な計算量を必要とします。で、全ての電子の、まあ、位置であったり、まあ、それらの、組み合わせに、まあ、を状態として含むような方程式を解く必要があって、そのままではまず解けないんですけれども、DFT と呼ばれる、まあ、高速に解ける手法というのが、まあ、1960年代に登場してきて、で、これを提案した方々というのはノーベル賞を受賞されていますが、とはいえ、この DFT というのが実際に計算しようと思うと、原子数の3乗程度、最近だと2乗程度になってきてますが、必要で、で、数千の原子を扱うのに数ヶ月必要でした。で、この DFT、まあ、かなり正確に安定状態の、その、シュレディンガー方程式を解けるようなのは分かっているんですけれども、計算量が非常にかかるという問題に対して、この DFT の結果を高速に近似するニューラルネットワークポテンシャルというのも、これも20年か30年ぐらいの歴史があって、多く提案されていました。で、この DFT をニューラルネットワークでポテンシャルで近似するという問題を、弊社が、まあ、大量のデータを学習のデータを作り、で、それを、まあ、新しいニューラルネットワークのアーキテクチャで、新しい学習手法で学習した、シミュレーターを作り、それを今、マトランティスとして製品化して提供しております。で、このマトランティスという製品は、何が特徴かというと、一つ目は、早いというところでして、例えば、従来、
と、同程度の、その DFT 使った計算と、同程度の精度で、10万倍から1000万倍の計算速度で、計算することができます。なので、数ヶ月かかっていたシミュレーションが、数秒で、結果が得られるということも、実際に、まあ、多くの、すでに、ユーザーが体験しております。で、二つ目、これがおそらく、一番の売りになると思うんですけども、多くの原子をサポート、元素をサポートしているということで、今のアトランティスだと55元素をサポートしていて、今これを増やし続けているんですけども、まあ、これによって何がいいかというと、従来のシミュレーターだと特定の元素に向けに特化したものに限られて、まあ、作られていたり、特定の現象、まあ、結晶だけだとか、まあ、特定の、まあ、現象だけに特化したモデルなんですけども、マトランティスというのは幅広い元素を全てサポートして、幅広い現象をサポートするようになっています。なので、まあ、一つのシミュレーターで様々な現象を、元素を含んだシミュレーションをすることができるというのが大きな特徴です。で、これによって、例えば触媒や電池、活重油などの多様な開発に利用されています。で、もう一つの大きな特徴は、まあ、こうした計算、いくら早いと言っても、まあ、実際には裏側でたくさんの計算機が動いていまして、で、これらの計算機をお客さんが用意する必要がなく、ブラウザで Python ノートブックのような、UI が提供されて、そこですぐに使用することが可能になっています。で、計算機、HPC の観点で言うと、大きな、まず特徴としては、先ほど言ったデータセットをさらっと話しましたけども、そのデータセットを273年分の時間かかるシミュレーションを使って膨大な量のデータセットを作成しています。で、この規模がどれぐらいかっていうと、前試算したんですけども、GTP3 のだいたい半分ぐらいの計算量でした。なので、まあ GTP3 ほどではないんですけども、かなりそういう世界最大級の計算に近い規模で、行っています。で、この大量の教師データというのを、まあ、作っていて、で、さらに今、もっと大規模に作り続けています。で、この大規模な教師データを、量子科学の知見を取り込んだ独自の AI モデルで学習をさせて、で、それによって、まあ、実際の DFT の教師データとほぼ一致するような予測が多くの現象でできるようなモデルというのを作っています。で、こちらの内容についてはアーカイブで論文、PFP という論文で内容などを紹介しているので、もし興味があればご参照ください。で、これによって、例えば公開できる事例としましては、まずは再エネ合成燃料触媒探索ということで、一番最初に見せていた動画の例ですけど、炭化水素で、H2 と CO から液体燃料を作れるような触媒というのを9300もの反応というのを、まあ、行って、で、それで触媒というのも網羅的に書いて、どの触媒が良さそうかというのを、調べています。で、従来であれば20年かかる計算実験をマトランティスでは1週間で完了することができ、まあ、どの材料、原子が有望かというのも調べることができ、まあ、その時にエネルギーがどのように、まあ、実際に変わって反応が早くすることが、しやすくすることができたかというのを調べることができています。で、二つ目、どれだけそのマトランティスがいろんな現象を扱えるのかというのをいろんな事例を紹介して、まあ、それぞれの事例について細かくは扱いませんが、二つ目の例としては水素キャリア触媒。で、今これは少し話題になっていると思いますが、再生可能エネルギーを例えば、オーストラリアや、まあ、チリなど、安く再生可能エネルギーが作れるような地域で、まずエネ、電気を作って、その電気を使って水素にすると。ただ、その水素っていうのはそのまま運べないので、その、今、MCH と呼ばれる、物質に変換して液体にして運んであげるといいんですけども、そこの反応というのがどれだけエネルギーロス少なくできるのかというのが焦点になっていて、まあ、そこの解析というのも1年かかる実験を半日で完了していたり、あとは潤滑油。で、これもエネルギー損失としては機械などではだいたい2、30%が、まあ、摩擦ロスで失われているって報告されていますが、まあ、そうしたものもシミュレーションすることができるようになっています。
またその電池などでも、これはリチウムバッテリーの例ですけども、リチウムバッテリーの中でイオン電導度を計算する例です。で、気泡ですね、リチウムバッテリーというのは様々な実験がされていますが、これもマトランティスで高速で再現して、かつ従来の計算だと温度が高いところでしか計算できず、温度が低いところというのは計算量が上がっていきますので、まあそうしたのができなかったのが、アタランティスではすることができたというものがあります。で、以上、シミュレーションと深層学習の関係について紹介してきました。で、メッセージとしては、シミュレーターと深層学習がお互い助け合っていって、まあ、これからさらに助け合うと。で、事例としては、まあ、いくつか紹介してきましたが、おそらく今後、この分野というのは多く広がっていくのかなと思います。で、今後はそのより多くの現象、もともとそのシミュレーションの分野っていうのは発達、もちろん発達して、いたところに AI が組み合わさることで、より進化する。で、またそのシミュレーションの結果を AI が取り込んでいくことで、今の AI を進化させるということができるんではないかと考えております。以上です。ありがとうございました。ご発表大変ありがとうございました。質問など、ある方、Q&A に書き込むか、あるいは、挙手機能を使っていただけますでしょうか。よろしくお願いいたします。挙手機能。ちょっと、まあ、挙手される方が出るまでの間、私の方からちょっとお伺いしたいんですけれども、いや、もう、いろいろ、興味深いお話多かったんですけれども、やっぱりこの、シミュレーターとリアルのその差っていうのをなくすっていうところは、非常に大変というか、泥臭いドメインの知識が必要になっていったというのが今までだと思うんですが、現在もそうなんでしょうか？実際多分それはあると思います。まあ、もうデータだけから学習できるっていう夢の話はあるんですけども、実際にはドメインの知識をどんどんシミュレーション側に入れていくことで、データだけでは達成できないような汎化性を獲得するというのがあります。で、例えば先ほどの紹介した ADOP とか、そういう話っていうのも、これも、そのデータだけから CG を学習しているように見えるんですけども、実際には中でその光輸送方程式などに基づくような、まあ、光がこういう現象で動きますよっていうモデルが入っているお金で、直接ブラックボックスで学習するよりも、まあ、ずっとうまくいっているっていうのは、画像でもありますし、他の分野でも、あると思います。まあ、だからそこでオプティカルトランスポートが必要であるとか、あるいは方程式のこの部分を学習したらいいんじゃないかっていうところは、やっぱり専門家の知見が必要になっそうてですくる。ね。ありがとうございます。質問、挙手されてる方いらっしゃるか。あと、もし Q&A に何か書き込まれてる、これ私にも見えてるか。私にはあまり見えていないので、私が、あげてらっしゃらないですね。私が独占していいのかわからないんですが、ちょっとたくさん質問したいことが ございますけれども。じゃあ、ちょっと私からもう一つ。マトランティス、非常に、すごいなと思って、正直、感銘を受けたところですけれども、これって、なんていうのかな。自分のプログラムから呼び出すような形では使えるんでしょうか？あるいは利用量はどのくらいなのかとか、すごく現実的な質問で申し訳ないんですけそうですね。今、提供の仕方がこの SaaS になってまして、で、ど。SaaS で利用する場合というのは、マトランティスのサービスが提供している、まあ、この画面から、マトランティスが置いているサーバーに API が叩けるようになっていて、まあ、そこだと使えるようになっています。なので、直接プログラムから叩くっていうような使い方は、今のところはサポートされてないです。将来的には検討はできるかもしれないです。なるほど。はい。ありがとうございます。青木先生、教師されていらっしゃると思います。青木先生、すいまどうせん。ぞ。マイクオンですいません。非常に興味深い、話
そのやってる方からすると、シミュレーションってそんなに正しくないというのがあって、その、だからもっともっと向上させたいんだっていうのが、そこにデータ入れるのはもちろん、向上する方向性で、非常に我々もやらなくちゃいけないことだと思うんですけど、それ自体があんまり合ってないデータを、どこまで、その、どのくらいシミュレーションが合ってないかっていうのがよくわからないようなデータを取り入れるときに、どのような工夫が必要でしょうか。そうですね。そこはまだ体系的な理論とか知識っていうのがなくて、で、それはデータ分布をこう比較するような話に近いんです。生成モデルを評価するとかに近いんですけれども、で、少なくともただシミュレーションを学習に使う場合には、ベストプラクティスでどういうのが分かっているかというと、どちらかというと、リコール優先で、ポジションは、低くてもいい。何を言ってるかというと、現実にはありえそうなデータは、まあ、全部できるだけ出してほしいし、現実にありえなさそうなデータも、まあ、出してもいい。ただ、で、ニューラルネットワークは、内装はとにかく得意なので、ありえなさそうなデータも含めて学習しておいた方が、その後の実際できたモデルが、まあ、学習結果として使えると。で、これは、例えば、シムトゥーリアルの、ギャップを、取り除く方法によってファクトになっているドメインランダマイゼーションとかそういうアプローチで、まあ、現実ではありえないような環境パラメータを思いっきり振りまくって、で、それでデータを作っておいて、そこで学習しているおかげで、まあ、現実世界はそのあり得る世界のワンオブゼンとして、まあ、対応できるというものでしたり、アトランティスも実際そういう考え方にかなり従ってまして、で、これ、教師データ作ってるんですけども、論文にはちょっと詳しく書いてますが、今までの DFT では考えられなかったような、ちょっと崩れた状態だとか、高熱の状態だとか、非安定の状態というのも、かなり意図的に入れてあります。で、それによって、まあ、内装でうまく解けるようなところ。で、一方で、もちろんその DFT が、冷気状態だとか、その不安定な状態で、ちゃんとシミュレーションできないっていうことがあるんで、プレジションは落ちてるんですけれども、ただそうしたデータを入れることによって、うまくいってるっていうのがあります。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。他に、ご吉田質先生、問な失礼いど。たします。出席者の方で挙手をいただいている方がいらっしゃいますので、失礼しおま願いしできまた。すでしょうか。亀田様、はい、あ、いきます。亀田様、はい。音声をオンにしてご質問いただけますでしょうか。聞こえてますでしょうか。亀田です。聞こえております。貴重なお話ありがとうございました。2つあって、1つ目はちょっと青木先生にも言われちゃったんですけども、データオグメンテーションのところが、まあ、クラシックなディープラーニングには結構効いてきてっていうところあると思うんですけども、そのフィジックスシミュレーションとかそういったものになってくると、今ちょっと話ありましたように、このありえないシミュレーションを突っ込んだ方が、今はまだ内装の方で救われて、まあ、上がる可能性はあるけども、そのうちそれが、なんていうサイドエフェクトと化してしまって、まあ、良くないことになるっていう、そのシミュラリティポイント、いつかやってくるんじゃないかなと思うんですけど、それはいつぐらいかっていう 話が一つと、もう一つは単純で、このマトランティスっていうのは、学術用途とかでこう試しに使ってみるとか、そういったことはどれぐらい準備というか、アクセス可能なんでしょうか。2つです、以上です。はい、ありがとうございます。まず一つ目の方で、今適当に、まあ、先ほど言ったドメインランダマイゼーションだとかデータオグメンテーションで、適当に現実にありえない方を入れてやってるのが、どれぐらいいつか、そうですね。悪今くでなもる要なっするてにいそう。れをやってしまったことによって、弊害がちょっと目につき出したってことはあるのかどうかってとこですね。そうですね。少なくとも画像の場合にはまだ起きていなくはい、あんまり聞いて、たことないんですけはい。ど、でもいつかは来るだろうと思ってるので、大変多数の手がけられている事案があると思うので、もしかするとそういうのも目にされ出してるのかなと。そうですね。まあ、
ノイズを例えば入れたとしても、そのノイズがアンバイアストというか、まあ、たくさん観測していると別に偏りがないっていうんであれば、おそらく学習としては、そんなに悪さしないと思うんですけれども、そうですね。フィジックスの系の話だと結構、最近、まあ、たくさん研究されていて分かっている。例えば、その時系列でずっと、まあ、タイムステップをこう繰り返していくと、だんだん、ちょっと一個一個は間違っていても、まあ、長い時間で見ると大きくデビエートしていくっていうようなものに対しては、物理の様々な普遍性だとか、保存則だとか、そういう導変性だとか、そういうのを入れていくっていうのが、まあ、重要だねっていう話は、あって、まあ、モデルに入れているっていうのは、まあ、すでにオンゴイング進んでるんですけども、最近さらにちょっと分かってきているのは、おそらく人間でも、まだ気づいてないような、まあ、列挙できないようなたくさんの対称性だとか普遍性があるだろうと。例えば、まあ、全体で言えば回転対称性とかなくても、小さい部分で見ると、そういう対称性を持っているような問題もたくさんありますし、で、そういう場合を、その学習から対称性や、そういう普遍性を獲得するっていう研究も進んでいます。で、ちょっとそこら辺になると、その、いたちごっここで、何が事前知識になっていて、何が機能的に得られているのかっていうのが、だんだんその境目がなくなってきてますが、とはいえ、まあ、人間の直感だとかっていうのは、いまだにかなり強力で、まあ、そういうのが理論だとか、こういうのが、先ほどの対称性を獲得するっていうのも、まあ、こういうふう、完全に機械に任せるとうまくいかなくて、人間がいろいろ工夫したりすると獲得できるっていうところで、まあそういうのがうまくいって、まあデータだとか問題自身が備え持つ、そういう対称性とかが全部獲得できるようになったら、データオグメンテーションとかはいらずに超えるっていうのが出てくるかなと。はい、まだしばらくは少なくとも画像とかは、必要そうかなと。一方でその物理の、方の問題であると、おそらく、よく分かっている部分も、まあ、多いので、下手に、そういうデータオグメンテーションとかするよりもうまくいくかなと思います。で、2点目、マトランティスのアカデミックユース向けなんですけど、アカデミック向けは今、アカデミックライセンスというのを提供していまして、で、すでに、いくつかの研究機関、正確な数字はまだちょっと、まあ、今度発表しますけど、まあ、10ぐらいのユーザーがもうすでにアカデミックライセンスで、利用してまして、まあ、今も増えているような状況なので、もしご興味があれば、そのアカデミックライセンスで試していただくっていうのを検討していただけたらと思います。はい。同僚がこういうことやってるので、検討させていただきます。どうもありがとうございました。ありがとうございます。まあ、質問は尽きないところだと思うんですが、ちょっとまあそろそろお時間かなというところだと思います。ご講演大変ありがとうございました。ご質問加わっていただいた。